今日は福島県会津東山温泉くつろぎ宿新滝さんにお泊まりしたいと思います。ここ新滝さんには天然岩風呂の千年の湯、露天風呂の猿の湯、半露天風呂のふもと湯の3つのお風呂が楽しめます。玄関前駐車場はすでに車が止まっているため、家族と荷物をロビーに下ろし、車を第2駐車場の本館の裏側まで移動させます。フロントでチェックインを無事に済ませた家族は、ラウンジなどのドリンクコーナーや会津の特産品が並ぶ売店コーナーを眺めていました。第2駐車場も1月3日お正月中とあり、大きめの駐車場も多くの車で埋め尽くされています。駐車場からは新滝まで渡り廊下を通り、フロントへ向かいます。途中エレベーターに乗ることもあるので、初めての場合は戸惑うかもしれません。ここ新滝さんは本館と別館に分かれており、今日のお部屋は別館になるため、廊下を歩きお部屋へ向かいます。途中窓越しに中庭なども眺め、歩くこと数分、エレベーターに乗りお部屋の階へ向かいます。結構遠いかも。鍵を開けて玄関廊下へ入ります。濃い色の木目調を使い、高級感を感じます。広いめの廊下には冷蔵庫、湯沸かしポット、お水入れなどが用意されています。今回4人で宿泊予約をしたため、ベッドが2台、お布団が2人分が用意されています。部屋に入ると床暖房のように足元から天井までじんわりと暖かく、すべての窓には二重サッシが取り付けられています。全然寒さを感じません。
つろぎ宿新滝の楽しみの一つ、馬刺しの食べ比べ。特製タレにつけていただきます。ねっとりで柔らかく、とても美味しいです。メイン料理の一つ、国産牛の陶板焼き。熱した陶板にお肉をのせ、さっと表面だけを焼き、レアで生わさびをのせていただきます。
す。